すごいなかなかいい景色ですね。お茶畑がダーッと広がって、左からパノラマ、こっちからぐるーっと。本当はパノラマの場合アップがいいんですけどね、アップでパノラマにするのがいいと思いますけど、これはどうかな。多少アップでパノラマってな感じです。でここは2箇所の村の中間ぐらいで、両方の村から人が働きに来てるみたいですね。でちなみに公共の交通機関はもちろんないので、もし来るとしたら自力でバイクをチェンライあたりで、チェンライかメイサロンで借りてくるか、あとはソンテウで行けるとこまで行って、そこからバイクタクシーかソンテウを借り切って行くかですね。去年聞いた時点では観光客は全然、白人はもちろんタイ人の観光客もまだ来てないということで、行くならね、うるさくなる前の今がいいっていう僕のフェイスブックにも書いたんですけども、僕のフェイスブックも全然もう更新してないんで、検索しても出てこないですね。他の名前が出てきて僕の名前が出てこないっていう、多分あれ更新してる人優先なんですよね、多分。今タイのチェンライ県の山岳民族の村に来ています。昨日は赤族の村に泊まって、その近くのお茶畑、多分政府運営ですけども王室かな。でも王室の写真ないからどうなんだろう。そういったところのお茶畑に来ています。このお茶畑もそうだし、昨日泊まった赤族の村でもお茶栽培しているので、かなり潤ってますね。少数民族の偏僻なところにある少数民族の村としては、多分僕が行った中ではもうダントツで一番栄えてますね。夢の2階建てはいっぱいあるし、でっかい四駆の、ピックアップトラックですけどもいっぱいあるし、2台ある家もありましたね。新しいピックアップトラックと、四駆の乗用車フォーチュナーってやつの、割と新しい型でしたけども、新車だと150万から200万ぐらいですかね、フォーチュナーが。でピックアップトラックが70万バーツぐらいですかね、大体780万バーツぐらい。こっちにも見えますね、村見えるかな。でその先がずっと道続いてて、一番端っこの国境の町に続きますね。で外国人はもちろんその国境を越えられないんですけども、僕は8年ぐらい前かな、みんなと一緒に越えましたね。でミャンマーに密入国してお祭りを見て一泊して帰ってきました。去年聞いた時にはテントで泊まれるとか聞いたけど、テントあるのか持ち込みなのか、その辺は聞かなかったんで分かんないです。多分この辺にテント張れるんじゃないですかね。こんなとこ昔ならともかく。そうです、僕が運転しました。昔ならちょっと覚醒剤やってるやつが盗みに来たり殺しに来たりすることあったかもしれないけど、男なら、女の子やったらちょっと無謀ですけど、男ならでタイ語喋れて、ある程度喋れるんならまず問題ないんじゃないですかね。襲われる盗まれるってことはと僕は思いますけども、こういうところに一人で泊まってもね、たまに変なやついるけど、大丈夫じゃないかと思いますね。ラオスミャンマーは危ないでしょうけど、ラオスはちょっと危ない、ミャンマーは絶対危ないと思います。ミャンマーの結構行けるところが少なくて限られてて、こういう山岳民族の村とかに勝手には来れなくて、トレッキングが多少あるみたいですけど、そういうのしか行けないみたいですけど、昔はなんでだよって思ったんですけど、行きたいなって思ってたんですけども、だんだんミャンマーの実情もいろんな人から聞いたりとか、いろんな話聞いてると、昔はミャンマー政府がそういうところは危ないから行かせないっていうのを聞いて、中国もそうですけど、そんなこと言って絶対貧しいところを見せたくないだけだろうと思ったんですけど、実際危ないみたいです。中国はあんま知らないですけども、多分中国も同じだと思いますけど、田舎行くとね、
誘拐だとか、泥棒はもちろん金のために平気で人殺すようなやつが、少なからずいるみたいで、ミャンマーも今のミャンマーも多分そうだし、で昔のタイも山岳民族の村、タイは昔からどこも行けたと思うんですけども、山岳民族の村もかなり危なかったみたいですね。前もちらっと言いましたけども、地球の歩き方フロンティアっていう行方不明者を続出させた本って言われてる本がありますけども、それを見て山岳民族の村行って行方不明になった人もいるらしいですね。あくまでもそういうネットの情報ですけども、なので今タイは僕前回の旅行の最後の方で行った村がもう廃村寸前の、昔もっと山の上の方に住んでて、それがあまりにも不便なんで少し降りてきた山奥に住んでる人たちで、もうちっちゃいところで全戸数10個ぐらいなのかな、家が。でそこで今住んでるのが3戸4人、いや56人かな。僕が泊まったところが家族として住んでるの唯一の家で、息子さんが2人いて4人家族ですかね。でそれ以外に住んでる家が2軒あって、1人ずつかな多分。それすぐ下に割と普通の村が、電気通ってたかな確かの村があるんで、大丈夫だったと思うんですけど、僕が泊まった村は電気は確かなかったかな。バッテリー使うやつ、昔タクシン政権が配ったやつですね。そのバッテリーだったかな確か。ちょっとねその雰囲気がなんとなくですけれども、かなり危ない匂いがして、パソコンとか見せなかったですけど、スマホは見せたっけな。で僕車で行ったんですけども、その車、鍵、当然殺せば鍵も手に入るしお金も手に入るし、といってもちょっと車をね自分のものにするっていうのはちょっと無茶があると思いますけど、車狙いでなくてもその、バッグの中にいろんなスマホとか当然入ってると思ってるだろうし、お金もあると思ってるだろうし、残念ながらねトラベラーチェックとかそういうのは入ってるけど現金としては少ないので、僕を殺しても大したお金は入んないんですけども、なのでちょっとそういう危ない匂いがまず他の村と隔離されてる、ですごい貧しい、貧しいって言っちゃうとちょっと偏見になっちゃいますけどね。であと、雰囲気ですかね、目つきとかね、そういうのちょっと危ないなって感じがしたんですよね。電池が残り 4%。 なので一旦泊まらせてくれるって言ったんで泊まるつもりでいたんですけど、やっぱりやめようかなって思ったんだけど、ここまで来て今から帰るっては言えないだろうと思って泊まったんですけども、結局何事もなかったですからね。ただ夜中の9時ぐらいに寝て、夜中の11時12時ぐらいに徹夜しようかなと思ってたんですけども、11時12時ぐらいに何回も外行ってトイレ行ったりとかして、俺が起きてるかどうか寝たかどうか確認してんのかなと思ってちょっと首上げて起きてるぞアピールしたんですけども、別に何もなかったんで、そういうことしなくても何もなかったのか何かあったのか、それはねもちろん怒ってみないとわからないことですけども、それも多分人に聞くとね、それは危ないっていう人もいるし、大丈夫だろうっていう人もいるでしょうからね、それは分からないですね。誰に聞いても自分で判断するしかないですね。なので、これ寝るかって話ですよね、テント張って。まず大丈夫じゃないかと思いますけどね。でもここに、1泊だけならともかく2泊とかでね、あそこに日本人が泊まってると、バイクで来てとかね、泊まってるぞなんて噂が広まると、なんかしてやろうなんて思うやつが出てくるかもしれないですね。そうですね、国際免許日本で取りました。なのでほぼ問題ないと思うんですけどね。とか言って僕もいつか殺されるのかもしれないし、普通に殺されるかもしれないし、某団体に殺されるかもしれないし、一回某団体にすでに殺されかけてるんで、あれ1回目確実に殺すつもりで来たと思うんですけど、なんで2回目がないんだろうなってちょっと不思議なんですけどね、その辺がね。2回目も失敗するとさすがにそれはもうバレバレだからやらないのか、1回だけなら偶然じゃないかってねことにもなるからね、多分やんないのかもしれないですね。そういうことでこれから通ってこの画面の真ん中にちっちゃく見える
村に行くのかな、この道が。そっちからも多分来てるんですね、働きに。涼しくていいとこですよ、すごく。一日充電さえあれば一日ここでね、山に来てパソコンやる、ネットやるのかよって感じですけど、読書とかならいいんですかね。いい趣味ですかね。ついつい景色見てパソコンやって、景色見てパソコンやってってなりそうだけど、山に来てまでパソコン付け、ネット付けはやりたくないですね。車買いました、中古で、去年。で、最初に買ったのが3年前かな、約。前々回、前々回か前々前回の途中で車を買って、それを前回売って、前回のもう旅行が終わる直前にもう売りたかったんで、たまたまそのタイミングで売れたんで売っちゃって、じゃあもう来年の車がないってなったんで、慌ててチェンマイに買いに行ったけど、当然分かってたけど全然値段安いのがないんで、バンコクまで買いに行きました。で、自分で運転して、寝ながらうとうとして、片側2車線の道を左側ゆっくり走ってたら、はっと気がついたら右車線走ってたりとかね、そんなことしながらチェンライまで運転してきました。ちなみに同じ車種で、ちょっと僕のはボロいんですけども、おそらくちゃんとしてるレンタカーで1日1500バーツだったかな、2000バーツだったかな、2500ってことはないか。四駆のジムニーですか、 1000cc のカリビアンってこっちで呼ばれてますけど、あれが確か1000バーツ、安いところで800バーツ、チェンライで5年ぐらい前だったんで、僕のスポーツライダーって言うんですけど、あれが1500はないかな、2000かな。チェンライで1回聞きましたけども、で10日ならいくらって聞いたらちょっとしか引いてくれなかったですね。あんなに遊ばしとくんならね、大幅割引でもして貸した方がいいのにと思うけど、その辺はよくわかんないです。でまたガソリンが食うんですよ。バイクの4倍食います。なんでバンコクなんかでちょっと道迷ってね、バンコクも高速道路みたいな道になってるところがあるんで、でおまけにちょっと郊外ってほどでもないけど、横道とか住宅街とか東京の道とか、東京近郊の道とかじゃないんで、なんていうの、インターチェンジみたいになってて、もう一応アルファベットでも書いてあるけど、それを一瞬で読み取らなくちゃいけないので、それ間違えて右行くはずなのに左行っちゃうと、ずーっと先まで行って U ターンして帰ってきて、でまた今度左に折れると。でそれも右に折れる場合、右側に行けばいいかっていうと、一旦左に行って上行ったり下行ったりして、右側から行った道をくぐったり越えたりしてから右折するっていう道もあるので、その辺がね知らないとかなり難しいんですよ。でかなり迷いまくって、ちょっと迷っただけでもうガソリン代200バーツ300バーツぐらいすぐ使っちゃうので、アホらしいですね、バンコクで知らない道走るのは。ちょっと郊外でしたけども。なのでなんとかマップって忘れましたけど、オフラインで使える立体表示もできるマップを入れたので、それ見てから行けば多分次回からは大丈夫ですよけど、もうバンコクではあんまり運転したくないですね。バスで行った方がずーっと安いし、労力もないし、バスプラスタクシーがいいんじゃないですかね。前回は車探しに行ったのと、車のパーツ探しに行ったので、ものすごいマイナーなところなんで、行き方よく分かんなかったんで、車で行ったりもしましたけども、車買ってから。レンタカーだと高いので、やっぱバイクがいいと思いますね。バイク借りるか買っちゃうか、買っちゃうともう安いですよ。僕のバイク、確か1万バーツか1万5000バーツなんですけども、それ何年使ったんだろう。10年近く、10年使ってないか、7年ぐらいかな。6年。実際売るまでの間は8年、7、8年だけど、2年ぐらい使ってないんで、5年から6年ぐらい乗って、去年日本人の方が買ってくれて、いくらだったかな、7500だったかな。なので2500から7500バーツの値落ち、5年以上使って、すんごい安いですよ、買っちゃうと。置き場所さえ確保できれば。今みんなバイクなんか持ってますからね、バイク盗んじゃおうなんて思う人はいないでしょうから、買っちゃうのがいいと思いますね。もし毎年タイに来るの決まってて、
ある程度1回の滞在が長いとしたら、もう都市部でもバイク便利ですし、車だとね、もう止める場所が困るんですよ、すごく。なのでバイクがおすすめですね。ただ今の時期みたいに雨が降るとちょっとね大変ですけど、カッパしっかりと日本から持ってくるのが一番いいですね。ディスカウントショップ行くとゴアティックスが3000円から5000円ぐらいで売ってるけど、どの程度のものかは分かりませんけども、こっちのカッパはね、ほんとビニールとか、ほんとビニールのちょっと引っ掛けると破けちゃうような、でもそれ2枚重ね来ましたけど、ダイソーの切ってその上にタイで20バーツで買ったカッパ着れば、完璧に土砂降りでも完璧に水防いでくれましたけども、膝から上はね、膝から下は短いんでびしょ濡れでしたけども、ビーチサンダル履いて、ズボンまくり上げて、で濡れなかったですね、ほぼ服は。でヘルメットもしっかりかぶって、ヘルメットもこの前売っちゃいましたね、その人に。800バーツぐらいで買ってジェットヘルを200か300で売ったのかな確か。なので今はバイクはないですね、僕は。